違うの。これはつい、いつもの癖で。昔から表情に自信なくて、撮られるのが嫌だったから、それで自然と避けるようになっちゃって、どうしても撮らなきゃいけない時は帽子を目深にかぶったり、そっぽを向いたりして、なるべく顔が映らないように。これまでの中でも一番困った撮影かも。卒業写真や証明写真みたいに無表情じゃダメかな。カメラ目線で笑顔？憧れるけどできない。こんなのやっぱりできないよ。違うの。そんな気はなくて、ただただ私、あ、うん、そう、まるで笑え笑えってあの大きなカメラに言われてるみたいな気に。私、もしかして今少しだけ笑えてた？なら、うん、次は自分で笑えるように。ありがとう。それから
めんね。最後の最後で絶対笑っちゃいけない約束破っちゃった。その嬉しくて気が緩んじゃって。